改めましてこんにちは。こんにちは。記者会見ということでお集まりいただきましてありがとうございます。今日はですね、コロナウイルス感染症対策について、いくつか発表をさせていただきたいと思います。防災無線、今お聞きいただきましたけれども、今ゴールデンウィーク大型連休に入ったということで、今一度ですね、気を引き締めて、このコロナウイルスを市民一体となって乗り越えるために、私自ら防災無線によっての呼びかけ、または広報者によっての呼びかけをしているところでございます。今一歩ですね、こう踏ん張って感染者の数がどんどん少なくなるようにですね、祈りながら市としても頑張ってまいりたいと思います。今日発表する部分としてはですね、感染症予防のためにこれまでマスクの配布等々を何回も行ってまいりましたけども、全世帯に対するマスク配布の第2弾を行います。これは前回は4枚ということでしたけども、今回は1世帯5枚、また前回と違う部分は、前回やった部分の反省点、課題等も生かしながらですね、今回は郵送によるマスク5枚の全世帯配布を実行いたします。5月の8日から順次郵送を開始してまいりたいと思います。もう1点は次亜塩素酸水除菌水の配布についてでございます。三街道ロータリークラブ様よりですね、次亜塩素酸水の生成装置および原液、これをご提供いただくことができました。ロータリークラブさんと共同事業としてですね、市民の皆様の感染予防にお役に立てればということで、今週の土曜日から土日5月2日3日、また来週の土日5月9日10日、また再来週16日17日のこの土日で市役所本庁舎、石毛庁舎、この2カ所においてドライブスルー方式で次亜塩素酸水の配布を行います。もう1点はですね、5月の31日まで休校延長がされました。そういう部分に伴いまして、公共施設の利用休止の延長もこれに伴って、させていただくこととさせていただきます。まあ、詳細は部長の方からさせていただきたいと思います。もう1点、これは市独自の新たな事業でございますけれども、今日随時議会を開催して、全会一致で補正予算を可決をいただきました。事業名は、子どもの未来応援チケット交付事業でございます。上総市内の0歳から15歳まで、中学生以下の子どもたち、全員に対してですね、1人3000円のチケットを交付させていただきます。このチケットは市内のお店、これから募集をかけますけども、市内の経済にも少しでもお役に立てればということで、また学校が休校等々でですね、家計でも食費が上がったり水道光熱費が上がったり、経済的にも大変だというお声に少しでもですね、お役に立てればということで、子どもたちに1人3000円のチケット、それを市内で買い物をしていただいて、家庭での過ごし方、また買い物、そういう部分にもですね、お役に立っていただければということで、2600万円の補正予算を計上させていただいて、本日議決をいただきました。この内容について詳細にこの後部長の方から報告もさせていただきます。私からは以上です。